調和を司る神、コスモス。混沌を司る神、カオス。次元の彼方に君臨する二柱の神は、あまたの世界から招いた戦士たちを率いて、熾烈な戦いを繰り広げていた。コスモスとカオスの力は等しく、闘争は果てしなく続くはずだったが、均衡は破られた。カオスのもとに集いし者どもが無限の軍勢を作り上げた。カオスの力で世界は裂かれ、混沌の渦に沈む。わずかに生き残った戦士たちもまた戦いの輪廻だ。宿命はここで終わる。私の支配を受け入れるべきだったな。俺には命を懸ける夢がある。目覚めの悪に待つ絶望だけ。僕が見つけたのはみんなを守る力だ。全てはまやかし。お前の命、時を操るお前の力、俺が断ち切る。まだ第一楽章だよ。クライマックスはこれからだ。すごいね。誰に似たんだ。決まってんだろ。光が懐かしいか。私にはなすべきことがある。俺の目的は一つだ。それ以外の道を行く気はない。切り開けるのか、君一人の力で。時が来れば全て実る。究極の死闘、完全なる終焉。つかめぬものがあるとすれば、神の気まぐれくらい。あなたたち十人、この世界に残された最後の希望だから、手に入れてください。世界が砕けても輝きを失わない光、クリスタル。甘いなセシル。裏切られ絶望を知ってなお他者がお前の力になるのか。揺るぎない思い、この剣に誓う。暗黒の力を聖なる祈りにここに示す。次元の狭間をさまようがいい、遊びは通用せんと。花から俺は本気だよ。共演の始まり。このままじゃみんなの希望が。ボクちんが全部ぶっ壊してあげるよ。あなただけは許さない。絶望を望むならば送ろうか。お前を導くのは私だ。俺の願いは自分で見つける。あんたはここで眠ってくれ。ここに刻むぞ。